台風、豪雨、豪雪、地震、津波、火山噴火。日本は昔から多くの自然災害に見舞われてきました。こうした自然災害は地震活動の活発化や地球温暖化の進行によって今後さらに頻発したり激甚化したりすることが懸念されています。地球システム科学科では地球に関する科学的な知見を土台に自然災害を深く理解するとともに予測力を高めることを通じて防災・減災社会の構築に貢献したいと考えています。私たちの学科には3つの特徴があります。1つ目は空から海、地球内部まで幅広く地球を学べることです。地球システム科学科は固体地球物理学分野、流体地球物理学分野、地質学・岩石学分野の3つの分野から構成されています。固体地球物理学分野では観測や実験によって地震や火山噴火の仕組みや地球内部の構造を研究しています。また岩石や堆積物に残された地磁気記録から過去の大陸移動の様子や地球環境の変化を研究しています。流体地球物理学分野では気象、海洋、雪氷に関わるさまざまな現象や熱帯から極域にわたる地球規模での気候の形成・変動メカニズムについて衛星や現場の観測データ、数値シミュレーションなどを用いて研究を行っています。地質学・岩石学分野ではプレート運動、環境変動、生命の進化などを扱う地球史の研究や地表に分布する岩石から現在の地球内部の活動を解明する火山や断層の研究、地質災害の予測や防止を目指す防災・減災の研究などを行っています。地球システム科学科では固体地球物理学分野、流体地球物理学分野、地質学・岩石学分野の3つの分野にまたがる内容を4年間かけて学んでいくカリキュラムとなっています。はい、私は中学校の頃から地球温暖化に興味があるので地球温暖化のこともそうですし火山学やその地震のことなども関連して幅広く学んでいきたいなと思っています。私は人々の暮らしとか地質とのつながりに興味があったんですけど大学に入ってから海洋学だとか地球磁気学だとかのものを習って地球科学への興味が広がりました。当学科の2つ目の特徴は富山ならではの高低差4000メートルのユニークな環境を舞台とした豊富なフィールドワークです。地球システム科学科で実施しているフィールドワークには標高約2500メートルでの立山実習や水深1000メートルに達する富山湾の乗船実習があります。また他にも呉葉山や富山地方気象台、富山防災センターといった大学周辺での実習や新潟県のフォッサマグナや福井県の恐竜博物館などの県をまたいで行う実習があります。実習とかいろいろ楽しかったけどどこが一番楽しかった？やっぱ私は恐竜が好きでこの学部来たから、やっぱ福井の恐竜博物館行けたのがめっちゃ楽しかったかな。そっちはどう？私は、東京出身だったからあんまり自然とかと触れ合うこともなかったから、一番楽しかったのは立山に行って御厨池行ったりとか地獄谷見たりとかしたのがすごい一番楽しかった。確かにめっちゃ楽しかったよ ね楽しかったね、まあとか山、そうだね、立山とかすごい何回か行けてる、ね、そうだね、もう3、4回行ってる、行ってるよね。そうだから今度は海とかね行けたらいいよ ね海洋実習とか行けたらいいね。確かに船とか乗りたいよね。乗りたい。当学科の3つ目の特徴は地球の学びを社会に生かすための授業が開講されていることです。
地球システム科学科では社会的な要請の高いデータサイエンスに関わる科目として統計学やデータ処理の基礎を学ぶデータサイエンス1、2、3プログラミング言語を用いて実際にデータを処理しその結果を可視化する地球計算機実習などが開講されています。また地球科学の知識を現実の世界と結びつけるための授業として地形や交通などの地理情報を地図上で処理する地球情報学、自然災害の発生メカニズムやその社会的な対応を学ぶ自然災害学などがあります。計算機実習といってプログラミングで自分で地図を描いたり地図上にマークや線をつけたりしてこういうふうに地図を描いたりする授業があります。普段何気なく目にする地図とか天気図とかはもうすでにマークが書かれていると思うんですけど自分でこういうふうに書けるのでそれがすごい感動しました。最近は AI 技術が急速に進化しており何でも AI に任せみたいな感じをします。私は気象学に結構興味がありデータサイエンスと AI 技術を利用してより正確な気象予測モデルを開発したいから地球システム科学科を選びました。地球システム科学科ではこうした学びの特徴に興味を持つ意欲のある学生を求めています。地球の成り立ちについて興味がある、地域の自然の不思議を解明したい、地球や地域の自然についての知識や視点を将来の職業に生かしたい、このような思いを持つ皆さん、地球システム科学科でぜひ一緒に学びましょう。地球システム科学科の入試概要についてご説明します。地球システム科学科に関わる入学者選抜には一般選抜、総合型選抜、特別選抜、私費外国人留学生選抜の4種類があります。一般選抜では大学入学共通テストと大学が実施する個別学力検査により合否が判定されます。一般選抜には前期日程と後期日程があります。前期日程では大学入学共通テスト5教科7科目900点満点と個別学力検査の数学理科500点満点で評価します。共通テストの比重が高く高等学校までに習得すべき基礎学力を総合的に評価する内容となっています。後期日程では大学入学共通テスト3教科4科目300点満点と個別学力検査の理科600点満点で評価します。読解力や論理的思考力を重視する個別学力検査の理科の比重が大きくなっています。総合型選抜は第1次選抜、第2次選抜、最終選抜により合否が判定されます。第一次選抜では書類審査として自己推薦書、志願理由書及び調査書を総合的に評価します。第一次選抜の合格者に対し面接、グループディスカッション、レポート作成、プレゼンテーションを課します。面接は1人10分ほどの個人面接で志望動機や専門分野の学習意欲を見るものです。グループディスカッションとレポート作成は模擬授業で与えられた課題をテーマとするもので理解力、論理的思考力、文章表現力及び協同性を見ます。また地球システム科学に関わる実験も行いその内容についてプレゼンテーションと質疑応答をします。ここでは皆さんの観察力、理解力、論理的思考力及び表現力を見ます。第二次選抜の合格者に対し大学入学共通テストを課し基準点以上の場合を最終合格とします。数
数 1A が100点、数 2B が100点、リスニングテストを含む英語が200点の計400点満点で、210点以上を最終合格とします。この基準点は、共通テストの難易度によって変わるものでないことに注意が必要です。はい、私は高校2年間液状化についての研究を行ってきました。その液状化の研究が認められ高校生サミットに参加する機会を得ました。その経験を生かし栄養入試にチャレンジしました。栄養入試では他の受験生に比べて受験する科目が少ないため空いた時間に好きな勉強をすることができました。地球システム科学科の入学者選抜にはその他にも帰国生徒や社会人を対象とした特別選抜、留学生を対象とした私費外国人留学生選抜があります。これらの入試では面接や小論文などにより合否が判定されます。入試の科目、配点や実施日などの詳細については学生募集要項や入学者選抜要項でご確認ください。また富山大学ホームページにも掲載されています。地球システム科学科で学びたいという熱意のある方をお待ちしています。